今日寒い。寒いね。皆さんこんにちは。おしゃべりカムズと無口な彼氏です。今日は明治安田生命 J1 リーグサガン鳥栖と FC 東京の試合を見に行きます。おお、あれあれ、今日は FC 東京。そう、あれなんで。一応東京の人間だから。ああ、まあそうだよね。もろ FC 東京エリアに住んでいて、私は ね今季初の J1 の試合だね。ね、そうだね。ゆるく楽しんでいきたいと思います、うん、では行ってきます。行ってきます。今日は朝雨が降っていたんですけど、今ちょっと止みました。止んだ。止んだけどまた雨降りそう。降りそうだね。天気悪いわね。今3日間ぐらい雨が続いていますが、なんとかアジスタまで雨持ってください。急げ急げ。イエーイ。はい、無事入場しましたと。おー、FC 東京カップ。さて、ローストビーフ丼を買いました。じゃじゃん。これ何、米と肉。やばい、米と肉の盛り合わせ、はい、やばい、お荷物すぎてこうなった、ね、はい、ひっくり返ってしまったローストビーフ丼も胃袋に入れば同じということで、とっても美味しかったです。特にタレが美味しくて、ご飯何杯でもいけちゃいそうでした。彼女はちょっとドジなところがあるので、これからは僕が荷物をちゃんと持ってあげたいと思います。そうだよ。ビーフさんじゃない。そう、20番ワンソット、42番原田渡、ミッドフィルダー5番川原壮。Thank you.
カペラじゃん。最近見てます。かわいいよ、ほら、ね、てか普通に細い。すごい大逆転勝利です。ね。すげえわ。はい、試合の観戦を終えて帰り道です。一回石東京の逆転勝ちでした。劇的だったね。劇的だった。すごい試合だったわ。2点差ついてからの3点返して、うんうん、でやっぱ石東京の応援もすごかったわ。すごかったね。来年は J1 に行きたいですね。必ず戻りましょう。戻りましょう。帰るべき場所へ力のない力のない言葉だね。なんか帰るべき場所へ。そんな私たちは明日は愛知に行きます。そうだね。明日絶対勝って山場を乗り越えよう。乗り越えよう。では J1 偵察 Vlog でした偵察終了終了。